久しぶりにキャッチできそうです。これガチよいしょ。やっとちっちゃいけど取りました。やっぱりトリプルフックやね。やっぱり見てパコーンって。ルアーは、バンプの改造版です。30センチぐらい。バイバイ。やっぱ釣れんねこれ。